どうも、占い師のラブミードゥです。2024年の12星座別の運勢、いて座の方の運勢になります。2024年の総合運、周囲に必要とされ感謝され、とても充実する1年になります。自分自身も役立ちたい気持ちが強く、周りの人をサポートするスタンスで行動すると運気がより高まります。ただ完璧主義の部分が出てしまうと、ちょっとね、周りとの関係に亀裂が生じたり、ピリピリとした空気を出してしまい、人間関係が悪化してしまうこともあるかもしれません。全部ね、自分で把握していないと気が済まないとか、ここはこうでなければいけないなど、全部しっかりしようと思いすぎない方がいいかもしれません。あまり気を張らずに完璧にしようと思わない方が良いでしょう。ダメな部分は周りの人と補い、助け合う気持ちも意識してみてください。また分析する能力が高く、自分の短所または人の長所などがすごくよく見える時です。周りの人の考えや気持ちなどをすごく敏感に感じ取ってしまい、傷つきやすかったりもします。人は人、自分は自分と割り切れると楽に過ごせると思います。また射手座の方はですね、とても感謝される年なんですが、自分自身も周囲の方に感謝の気持ちを表していくことが大切です。ありがとうという言葉を大切にしていきましょう。その他、自分にとってのメリット、デメリット、この辺も意識しながら行動することが大切だったりもします。多少打算的にならないと、自分が不利になってしまうこともあると思います。自分の利益を考えることも重要な一年です。人のために尽くしすぎてボロボロになってしまう、人に運を吸われてるだけということで、自分に幸せがやってこなくなってしまうかもしれません。頑張った分の報酬をいただく、それが大事です。等価交換、これを意識してください。そうすればより幸せな一年になると思います。続いて、射手座の方の恋愛運です。2024年、射手座の方、尽くしすぎに注意です。多少冷たい部分を見せたり、少し距離を取ったりと、あまり尽くしすぎて相手に見下されないように気をつけましょう。舐められてしまうと恋愛運が落ちてしまいます。私はそんなに安くないのみたいな感じで、ちょっとお高く泊まることも必要だったりします。一緒にいてお母さん的な存在になったり、お父さんのような存在になってしまうと、ありがたみが薄れてしまって、恋愛がうまくいかなくなってしまいます。あなたがいないと生きていけないぐらいに思わせるために、必要性を意識させることが大事です。最初だけすごく尽くして、あとは冷たくするみたいなことも多少考える必要がありそうです。優しいだけじゃ恋はダメなんです。恋をもっとゲームだと思って楽しんでみてください。射手座の方で出会いが全くないんですっていう方は、生活パターンを変える必要があるかもしれません。いつもと同じ行動パターンばっかりとってると、出会いが訪れない可能性があります。何か普段やっていなかったことを始めたりとかして、運勢に変化を与えましょう。いつもは行かない場所、違う場所に行くようにして、顔を出すようにすると、そこで新しい素敵な人と出会えたりします。そこで出会った人と恋が始まると思います。続いて、射手座の方の仕事運です。今年、契約ごと注意の年です。契約を更新するのかどうなのか、この契約でいいのか、自分の仕事した分だけ正当な分のお給料をいただけてるのかなどを感じることが大切だったり、そういうことを感じる一年になりそうです。組織に尽くすべきなのか、組織から離れるべきなのか、そういうことも考えることになりそうです。全部自分でやった方が早いと思う気持ちも出てきそうなんですけども、それだとキャパオーバーになってしまうかもしれません。自分の仕事または人に任せる部分、その辺の判断、これが大事になってきます。
良い仕事の質をするためにも、自分がやるべき仕事とやらなくていい仕事、その境界線をはっきりさせましょう。その他、ちょっと口を挟みたい気持ちが出てくるかもしれないんですが、余計な一言を言わないように注意した方がいい時です。余計な口を挟まない方が、きっと人間関係がスムーズになって、いい仕事ができたり、いい仕事が巡ってきたりします。良かれと思っても、今年は我慢、口を挟まない。それを意識してみてください。そして、射手座の方の金運です。射手座の方の金運はとても良く、必要な分だけ変えたり、無駄を省くことができて、お金も貯まりやすかったりします。副業で成功しやすい年でもあります。商人の才能があったり、ビジネスの才能を活かせる時だったりします。何かこう、始めようと思っているものがあったら、ぜひ行動に移してみてください。私、こんなところに意外な才能がって思うこともあるかもしれません。並べ方が上手だったりとかして、ものがすごく売れて感謝されたりすることもありそうです。また、思いがけない臨時収入が訪れる時です。その他、置き忘れていたお金が出てきて、ラッキーと思うこともあるかもしれません。ちょっとしたお小遣いが増える年なので、上手にお金を使っていきましょう。続いて、射手座の方の健康運です。いつも以上に神経質になっていたりします。細かい性格の部分が出てしまうかもしれません。ストレスが溜まりやすいんですけども、睡眠の質が上がると、射手座の方、健康運がアップします。なので、質のいい枕を見つけましょう。または、眠る時に熟睡できるように、いい香りがするアロマとか、お香を焚いたりとか、なんかそういうことも考えてみてください。その他、ストレスが溜まった時に、怒りのエネルギーを発散させるサンドバッグなどを買って叩いたりするのもいいかもしれません。何かに怒りをぶつけてストレスを発散しましょう。プチプチとかを潰してストレス発散するのもおすすめです。射手座の方の2024年のラッキーフードはジャガイモ、ピーマン、イチゴ、果物の方の柿、蜂蜜、ヨーグルトなどを取り入れると運気が高まるので、ぜひそういった食べ物を食べてみてください。射手座の方のラッキーアイテムは美顔器、体重計、ホワイトボードです。ラッキーパワーストーンはビルマ翡翠です。射手座の方のラッキーカラーは水色です。以上、射手座の方の2024年の運勢でした。射手座の方が幸せな1年を過ごせるようにお祈りしています。チャンネル登録よろしくお願いします。月と竜が導く守護竜占い2024 Amazon、楽天、書店さんなどで絶賛発売中です。2024年の毎日の運勢が載っています。自分の守護竜を調べていただいて、占ってもらう方になってます。自分の守護竜の探し方はですね、こちらの YouTube の概要欄に調べられる URL を貼ってあります。または私の X の固定ツイートにも載せてあります。その他ブログなどにも URL 載せてあります。または Amazon とかのね、画像で見つけられるようにもなってるので、そちらも見てみてください。こちら、あと新月や満月の願い事の各ページなども載ってます。そしてこの本は2024年の守護竜ごとのラッキーカラーが表紙になってます。持ってるだけで運気が高まります。これを持ち歩いて毎日の運勢を見て、2024年最高の1年を過ごしてください。友達や家族にプレゼントしてみるのもおすすめです。よろしくお願いします。